işte. Ya, hey! What? Oh. So then, わかった。 任せとけ。
あれ? やったぜ! やったぜ! How's it, my man? Hey, where you headed? Hey, it's all good. How's it, my man? Roger that. Beat her in a hot minute.
さてと、今日はどうすっかな。今頃どこにいるんだ、アカネさんはよ。それなんだけど、私ちょっといいこと思いついちゃったかも。え、マジか。その前に確認だけど、アカネさんは一番のこと知ってるんだよね、自分の息子だって。あ、ああ、沢城の頭から伝わってるはずだ。顔も知ってるのかな。見れば一番だって気づいてくれるだと思うけどな。そうでなきゃ誰が会いに来たんだか分かんねえもんな。頭のことだし、その辺は抜かりねえと思う。なるほどなるほど、よろしい、条件は整いました。あ、なんだなんだ、作戦会議かよ。キリュウさん、なんか始まりますよ。どうかしたのか。ちーちゃんがなんか思いついたみたいで。それで、私たちは思いつける限り茜さんの行方を追った。茜さんの家に、茜さんの勤める養護施設、それに茜さんがやってた奉仕活動もろもろ、加えて地元マフィアの懐にまで潜り込んだ。そうよね。なんかそうまとめると、俺たちすげえことしてたんだな。そう。でも残念ながら茜さんへの手がかりはなし。ああ、大道寺一派の方でも手がかりをつかめていない。ってことはね、私たちの方から茜さんを探すのに限界が来てるってことだと思うの。そりゃまあ、でもそれを言っちまったらおしまいじゃねえか。どっこいそうじゃないんだな。こっちから探すのが無理なら、アカネさんに私たちを見つけてもらえばいいんじゃない。アカネさんの方から。いや、そんなことどうやってやんだよ。そこでこちらの出番、一番の存在をアピールするの。動画をネットにアップしてね。なるべく人目を引くような動画にして、春日一番はここにいるってハワイ中にアピールするって作戦。なるほどな。何その反応。いや、いいと思う。思うんだけどよ、お前だって聞いただろうがよ、一番が日本で動画のせいで散々な目に遭ったって。もうネットだの動画だのなんて近づきたくねえだろうがよ。まあそれはそうなんだけど。どうするかすか。なあトミー、ハワイのマフィアはバラクーダが牛耳ってんのか。ん、なんだよ急に。いや、バラクーダが仕切ってんのは第五地区周りと偽造系のしのぎだけだ。ホノルルシティにはバラクーダと同じかもっとでけえ中華系の組織がある。そうか。ん、いや、そりゃいい考えだぜちーちゃん。そういや俺も昔テレビを利用させてもらったことあったな。そういや選挙演説の生放送に乱入していたなお前。え、そんなことしてたのかよ。まあ、あん時はあれしかやり方がなくてよ。トミも気使ってくれてありがとな。俺は全然問題ねえからよ。まあそっか、ならいいんだけどよ。気
決まりだな。俺はその動画とかはよくわからんが、千歳たちは詳しいのか。任せといて。じゃ私はカメラ担当ね。大丈夫かよ。まあいいや。じゃあ俺は生かした台本ねってやる。一番、どうせお前何言ったらいいかわかんねえだろうからよ。あ、ならカンペも用意しねえとな。やるからには目指す100万再生だ。なんなら金盾も狙っちゃうか。え？なんか目的変わってない？なんだ、よくわからねえが面白そうだな。俺に何かやれることはねえか。あ、いやいや、桐生さんは安静にしといてくださいよ。こういう雑務は俺らがやりますんで。なめられたもんだ。ご隠居扱いされるほど俺は衰えちゃいねえぜ。え、どうすっかな。じゃあ、あ、じゃあ桐生さんにお願いしたいことがあります。これはもう桐生さんにしかできないヤバい仕事っすよ。動画は音が命。桐生さんには生命線の録音係をお願いします。ガンマイクっていうのか。強そうな名前じゃねえか。悪くねえ。春日、お前の魂乗せた声、俺が全部受け止めてやる。どうも。桐生さんって案外お茶目だね。いや、あれはマジの目だ。あんな顔して録音する人初めて見るぜ。まあ本人が気合入ってるなら問題ね。始めるか。オーケー、いいよ。一番、ほらもう動画撮ってるから、どんどん喋って。文字サイズ大丈夫だよな。とにもかくにも茜さんの目に止まらねえとしょうがねえ。茜さんのことを生き別れの息子が探してますってとこをバッチリアピールしてくれよ。だね、そこは外せない。なんせ作りたてのチャンネルにアップしてバズらねえといけねえんだからな。ハードルが高いっつうか、ぶっちゃけ結果は神のみぞ知るって感じだな。できればサムネで興味を引けるような見た目のインパクトがあればいいんだけどね。見た目のインパクトか、なんかあるかな。はっ、あ、いやでもどうかな。ん、どうしたの。なんか思いついたのか。まあそうなんだけどよ、どうかな。これはお前がいいんならいいんじゃねえか。ハワイじゃ別に珍しいもんでもない。仇を怯えさせることもないだろう。え、桐生さん、なんでわかるんすか。お前の考えそうなことだな。それにお前がハワイにいることを俺が知ったのもその情報が大きかった。そうすか。じゃあやってみるか。ちょっとおい、あ、何二人だけで分かった感じになってんだよ。どういうことだ。おお、悪いな。どういうことかっつーとだな、こういうこったい。本当は見せびらかすようなもんじゃねえが、ちょっとでも茜さんに近づくためだ。仕方ねえ。どうだ、こいつはインパクト的に。ギャラリーは正直だぜ。ああ、インパクトバッチリだ。よっしゃ、じゃあ撮影始めるか。お初にお目にかかります。手前小国と発しまするはジャパンの東京カムロ町。町のソープで産湯を使い、姓は春日、名は一番、人呼んで浜の英雄と発します。奇妙な絵にし持ちまして、生き別れの母のためはるばる海越え国越えて
やってきましたホノルルシティ。以後お見知りおきの上、強行万端よろしくお頼み申します。ふん、古いの知ってやがる。おい、カンペ無視して好き勝手しゃべんなよ。タグ、せっかく作ったのに。いいんじゃない、こっちの方がバズりそう。さて、背中の流魚が申します通り、私元極道の半端者、母を訪ねる道すがら、さしてがましくもハワイをご案内いたしましょう。名付けてジャパニーズヤクザ in ハワイ。私カムロ町のソープで産湯をつかり、異人町で暮らしておりましたが、思うところはありまして日本を出立。憧れのハワイについて早数日です。初めての海外ですからいろいろありました。なぜこちらで最初に出会ったのは観光客狙いの強盗でしたからね。は？その張本人がこちらの富澤君でございます。おい、ちょっと待て、その紹介はまずいだろって。日本語は話せるわ、読み書きもできるわってんで、うっかり彼のタクシーを選んじまって。でも今はこの通り、すっかりダチになって行動を共にしてます。さすがハワイ、強盗までもあったかい。まさに南国気質だ。その後もトラブル続きのハワイ道中、身ぐるみ剥がされ全裸でビーチに放り出され、どっこいこの春日一番、元気にやっております。この先も新たな出会いを探すべくハワイにて押してまいります。カット。だよ、俺ばっかりやり玉にあげやがって、千歳には甘いのな。わりわり。でもちいちゃん、ほら、もし家に知られると。え？かあ、その気遣い俺にも回せっての。まあいいや、刺激的な話題はバズりの条件だしな。もうそれにしても一番、お前意外と口が回るんだな。昔取った絹塚よ、組で宴会の司会なんかよくやらされてたもんさ。若いうちに苦労はしとくもんだね。じゃ、とりあえず何か所かハワイっぽい絵になるとこを回ってみよっか。そうだな。よし、そんじゃ春日組、これよりクランクインだ。うん、これだけ素材があれば十分ね。よし、じゃあ今撮ったやつを早速公開しようぜ。いやいや、さすがに編集とか入れなきゃダメでしょ、バズらないと意味ないし。がっつり気合い入れてやろう。トミー、手伝ってよね。へいへい。なんかようやくハワイに来たって感じがしましたよ。こっちに来てからもうトラブルトラブルトラブルでしたから。そうだったね。俺も楽しかった。ありがとうな、カスカ。いえ、それにこれからっすよ。楽しいことはこの先まだまだいっぱいあるはずです。なんせここはハワイっすよ、日本人憧れの島ハワイ。一緒に楽しみましょうや、キリュウさん。お前目的忘れてねえか。忘れてませんって。編集終わるまで結構時間かかりそう。二人はそれまでどうぞごゆっくり。だいぶかかるんなら俺はホテルで休ませてもらう。俺はビーチも近いし少し泳ぎにでも行くかな。了解、じゃあまた。
ん？なんだ？まさかこんなところで出会えるとはな。こいつは国に保護指定されてる超レアな亀だ。裏ルートに売ればすげえ金になるぞ。最高じゃねえか。運がいいな。よし、捕まえるぞ。おい、何やってんだ。なんだてめえ、てめえもこの亀を狙ってんのか。これは俺たちの獲物だぞ。別に狙ってねえよ。でもその亀保護指定されてるんだろ。捕まえるなんてダメなんじゃねえのか。うるせえな。こいつは俺のペットなんだよ。ほら、嬉しそうな顔してんだろ。そうは見えねえが。邪魔な野郎だ。おい、こいつぶっ殺すぞ。おい、後悔すんなよ。さっさと始めようぜ。よし、やるぜ。どうした？やろうぜ。やがれ。かかってこいや。やがれ。ほら、ほら来いよ。かかってこいや。やろうぜ。ガツンと行くぜ。なんだ、よくやった。上昇、上昇。コツ掴めたんじゃねえか。つえ。ふう、大したことねえな。大丈夫かい、カメちゃん。はい、助けてくれてありがとうございました。いいってことよ。気をつけるんだぜ、カメちゃん。って、カメが喋った。カメじゃないです、僕ですよ。ん、へへカメの化け物。化け物って失礼だな。カメじゃないし、よく見てみてよ、このかわいい顔を。ねえ、ねえ、なんなんだ、君は。だ、あらあらららら、あー気絶しちゃった。あー仕方ない、島に連れて行こうか。まったく、化け物だなんて失礼しちゃうよ。ねえ、カメ吉。
ん？え？てて、俺頭打っちまったのか。なんだ？ここどこだ？お、目が覚めましたか。よかったですな。ん？ようこそ僕らの島へ。バケモノ！バケモノじゃないよ。僕の名前はガチャピン。そしてこっちはムック。ムックですぞ。何でも亀吉とガチャピンを助けてくれたとか、その説はありがとうございました。あ、いや大したことはしてねえよ。ガチャピンさんにムックさんだな。俺は春日一番って言うんだ。よろしくね。春日一番、いい名前だね。で、ここは？ここはどんどこと。喧騒から離れて快適な生活が楽しめる一大リゾートアイランドだよ。一大リゾート？そう、僕とムックはこのどんどこ島のマスコットキャラクターなんだ。子供たちから大人気だったんですぞ。そうか、マスコットね。悪かったな、化け物とか言っちまって。急だったから驚いちまったよ。だが一大リゾートっていう割にはさびれてるっていうか、ゴミだらけじゃねえか。あちゃー、それを言ってしまいますか。あれ、すまん、なんか俺悪いこと聞いちまったかな。ここが錆びれたのはゴミの不法投棄のせいなんです。あんたは？私は又吉、このどんどこ島のオーナーをしています。私の仲間を助けてくれてありがとうございました、春日さん。ああ、この島のオーナーさんか。よろしくね。かつてはこの島も自然やエンターテインメントにあふれた和やかなリゾート島でした。たくさんの宿泊客の皆さんが訪れ、島はにぎわい、島民たちも楽しく暮らしてました。しかしある時からクリーンパイレーツという悪徳ゴミ処理業者がうちの島にゴミの不法投棄を始めて。不法投棄？はい、粗大ゴミなど処理に金がかかるゴミを無断で捨てることです。彼らは島を汚し始め、それを注意した我々を逆恨みし、汚すだけでなく破壊も始めたんです。そのうち遊びに来ているお客さんにまで危ないことをするようになってったんだよ。そのせいでどんどんお客さんも少なくなっていっちゃったんだ。私たちへの嫌がらせや島への不法投棄はその後もどんどんエスカレートしていき、しまいにはお客さんだけじゃなく島民までもいなくなり、結果こんな感じになっちゃったんですぞ。今も島に残ってるのは私とこの二人だけ。どんどこ島じゃなくどん底島なんて呼ばれちゃってますよ。ああ、亀吉もいたな。すまんすまん。そうだったのか。ひどい連中もいるもんだな。はい、でも私たちは諦めてません。なんとかもう一度このどんどことをかつてのようなにぎやかなリゾートに戻したい、そう思って今も島に残ってるんです。まあでも無理なのかな。今も不法投棄は続いていて、私たちがどんなに処理をしても追いつかない。私たちも諦めて
この島を出て行った方がいいのかも。そんなこと言わないでよ、またよしさん。そうですぞ、私たちはどんどこ島のマスコット。この島がなくなったら私たちの意味もなくなってしまいますぞ。そうだね、悪い悪い。ごめんね、あ、恩人に暗い話ばっかりしちゃって。あ、せめて今日くらい明るくやろうよ。そうですな、久々のお客さんですぞ。おもてなしパーティーですぞ。大したものはないですが、もう夜ですし、今夜はこの島に泊まって楽しんでってください、春日さん。ねえ、ありがとう。今日は盛り上がりましょう。その辺で採れたキノコでパーティーですぞ。パーティー、パーティー、キノコパーティー、イエーイ。この辺は片付いたな。春日さん、おはよう。うわー、すごい綺麗になってる。春日さんがやってくれたの？ねえ、昨日おもてなししてくれたお礼さ、リゾートに泊めてもらえたんだ。これくらいやらねえとな。
いやはやこれはすごいですな。でもどうやってあのゴミを。勝手が分からなかったからな。こいつでぶっ壊してみた。ワイルドですな。ワイルドだろう。すごすぎる。春日さんがいればもしかしたらこの島も。あれあれ、おかしいな。俺たちからのプレゼントがなくなってるみたいだけど、どうしたの？なあ、もしかしてこいつら。はい、この島に不法投棄を繰り返す悪徳ゴミ処理企業クリーンパイレーツの連中です。そしてあの男がクリーンパイレーツのボスの福山、巷ではフック社長とか呼ばれてます。悪徳企業とは聞き捨てならねえな。またよし、また殴られたいのか。お前もこの島の生ゴミにしてやってもいいんだぜ。ん？なんだてめえは。邪魔するなよ。俺はこの島の宿泊客だ。せっかくのリゾート生活を邪魔されるな。勘弁してもらいてえな。こんなゴミ島に宿泊してるってバカじゃねえのかお前。こんな汚ねえ島もう何の価値もねえだろ。だから俺たちがゴミ捨て場として仕方なく活用してやってるんだ。むしろ感謝してほしいくらいだぜ。汚くて価値がねえのはこの島じゃねえ、てめえらの方だろ。なんだと？俺によくしてくれた人たちの宝物、てめえらなんかに汚されてたまるかよ。へっ、一人で何ができる。おいお前ら、この生ゴミ処理しちまえ。やってやるぜ。やめろ。ふっ、おら、ふっ。ほう、やるじゃねえか。強い。今日のところは勘弁してやるよ。だが覚えとけ、てめえも又吉もこの島も全部ぶっ潰してやるからな。ありがとうございました、春日さん。また殴られずに済みました。あいつら今までにもあんたを。あ、はい、もう慣れましたけどね。私も春日さんみたいに強かったらな。この身もこの島も守れるのに。すいません、また暗い気分にさせちゃいましたね。この島には何もないですから。そろそろお帰りになられますよね。今お見送りの準備をしますんで。いや、まだ帰れねえ。え、俺が手出したせいで結果的にあいつらを刺激しちまった。あいつらきっとまたここにやってくる。俺にはあいつらからみんなを守る義務がある。そんな、春日さんが責任感じることないですよ。それにこの島にいても何もないし楽しくないでしょうし。何もないなら作ればいいじゃねえか。え、
昨日言ってただろ、この島を一大リゾートにするんだって。だったらこのゴミなんとかして人が泊まりたくなるような設備とか作ってよ。もう一度どん底から這い上がればいいじゃねえか。どん底からは上しか見えねえんだ。この島はきっと成り上がれる。あいつらは許せねえし、俺はあんたらやこの島が気に入った。手伝わせてくれねえか。一緒に這い上がろうぜ。春日さん。はい、ありがとうございます。春日さん、ワイルドだね。ええ、ワイルドですぞ。
ありがとうございます。ピカだぜ。わかった。ほう。
ああ、よいしょっと。ふん、当たった。よっと、よいしょっと。ムックさん、笑って。
ものだぜ。飾ろうかな。ガチャピンさん、
笑って。入荷したてほやほやですよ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 。またお役に立ちたいです。
ありがとうよ。わかった。サイダラー。
ただいま。ですぞ。わかった。
今日もよろしくな。さてさて、今日も頑張りましょう。しますぞ。どうしようか。いやはや。よいしょっと。いらっしゃいませ。入荷したてほやほやですよ。またお役に立ちたいです。
いしょっと。ガチャピンさん、またお役に。
立ちたいです。飾ろうかな。ふう。よし。ピカピカだぜ。飾ろうかな。よし。ピカピカだぜ。飾ろうかな。ふう。よし。ピカピカだぜ。
よいしょっと。当たった。ふっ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 。ふっふっ。おら。ふっふっふっ。よし。よいしょっと。よっと、大物だぜ。
ただいま。ですぞ。一日頑張ろうぜ。どうしよっか。ワクワクしますぞ。なんだ？おい。あばよ。そんな。
任せとけ。
物だぜ。よいしょっと、よっと、ふん、当たった。よっと、当たった。ふん、よいしょっと。いらっしゃいませ。またお役に立ちたいです。ガチャピンさん、ピカピカだぜ。飾ろうかな。ふう。よし。俺の力
行きたくだ。飾ろうかな。どこに飾ろうかな。よし、ピカピカだぜ。飾ろうかな。飾ろうかな。フッ、オラッ、フッ。
フッオラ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 よっとルックさんレアもゲットだい。だぜ。飾ろうかな。ありがとうございました。
がとう。へえ。ありがとうございました。ガチャピンさん、夜になりました。宿泊者の皆様は足元にご注意の上お戻りください。皆さん、
張り切ってこう。さてさて、いやはや、いらっしゃいませ。どうも。またお役に立ちたいです。よいしょっと。よっと。よし。どこに飾ろうかな。ふっ、おら、ふっ、おら、ふっ、ふっ、おら、ふっ、おら。
いしょっと。ふん、当たった。ふっふっ、おら、ふっふっふっ、ふっ、おら、ピカピカだぜ。俺の力作だ。ピカピカだぜ。ふう、よし、俺の力作だ。飾ろうかな。ふう、よし、ピカピカだぜ。飾ろうかな。ふう、よし、俺の力作だ。ピカピカだぜ。ふう、よし、俺の力作だ。飾ろうかな。ふう、よし、ピカピカだぜ。ふう。
行き先だ。よいしょっと。よっと。ふん。よし。よっと。よし。
よいしょっと。飾ろうかな。どこに飾ろうかな。
宿泊者の皆様は